2021年12月6日、今を生きる僕の証としてこれを残す。こんばんは、フォールです。今日は映画館に行ったので、そのことについてここに残しておきたいと思います。自分はレイトショーが好きで、映画を見に行くとなったらレイトショーを見るんですけれど、人があまりいない空間で映画を見れるっていうのがすごく好きで、今回もすごいストーリーも面白かったんですけれど、なんかそれ以上に音楽がめちゃくちゃかっこよくて圧倒されました。なんか映画館に行って映画を見ると本当にこう家で見るより映画って総合芸術だなっていうのに脳を感じられるんです。なんかこうどうしても家だと音楽が立体的に聞こえない部分があるので、映画館に行ってそれを見るとちゃんと音が左右に振られてたりとか、こう五感をフルで使って見る、そしてまた五感のものすごく刺激される、なんかそんな感じがしていて、今日も本当に行くかギリギリまで悩んでいたんですけれど、あ、行ってよかったなっていうのはすごく思いました。こうやって足を運んで映画館というあの空間でしか楽しめないものがあって、自分はなんかこう一通り一連の流れがすごく好きで、なんか映画を見終わった後にその映画のサントラを聴きながらちょっと遠回りして家に帰るっていうのが一連の流れなんですけれど、なんか今日もすごくそれが心地よくて、なんか余韻に浸りながら今これを撮っているんですけれど、久しぶりにいい刺激を受けたなって、そんな風に思いました。今日はそれをここに残しておきたいと思います。ではまた、おやすみなさい。バイバイ。